はい、こんにちは、メリップの本木です。さあ本日も始まりました波動の大会なんですけれども、本日はですね波動アドバンスカップ、シャープ8、第8回目のアドバンスカップの模様をお届けいたします。はい、現在ですね開会式行っております。ちょっとおさらいなんですけれども、アドバンスカップという大会はですね、波動の日本ランキングのですね9位以下のチームがエントリーできるという大会になっております。9位の段階でエントリーをしていただければ、大会当日、8位以上上がってたとしても、出場ができるということになっております。ちょっと細かい話なんですけど、そういうようなレギュレーションで行っている大会です。はい、本日はですね10チーム参加いただいております。アドバンスカップも本当にもう回を重ねるごとに出場チームどんどん増えてきて、かなりね面白くなってきました。さあちょっと、右から行きましょうか。右から、ネメシス、そして、先日のアドバンス、ビギナーズカップで公認チームに成り立てのチームですね、ポップコーン、そしてその隣も、公認チーム成り立てのチーム初の公式戦コンプユニティ、そして、ソクスポホリズムシューターズ、エクスペンダブルズ、バグブロ、そして渋谷ゲーム、チャリオット、そして、マックスファクター、一番向こうが性別迷子と、そんなですね10チームでお送りいたします。さあ本日もコメントたくさんお待ちしてます。早速皆さんありがとうございます。さあチョココロネさん、ありがとうございます。そうですね、人数とても多い気がするってありますけど、気のせいじゃないですね、本当多いです。多分アドバンスカップ最多なんじゃないかな、10チーム。さあそして田中ゆかりさんもありがとうございます。さあ坂本大輔さんも応援してます、ありがとうございます。さあそうですね、チョココロネさんもね、琴音ちゃんですよね。はい、なんかね琴音ちゃん今日来るみたいなこと言ってましたけど、来るのかな。はい、ぜひね来たら解説席お待ちしてます。さあ久賀さんもコメントありがとうございます。さあ今日一運のある男が応援してますってありますか。はい、ね、あとロゼ君もありがとうございます。大阪から見てます、ありがとうございます。さあ本日ですね優也選手見てますね。はい、さあ今日も仕上がってます。さあ早太郎さんもコメントありがとうございます。どのチームもレベル高そう、皆さん頑張ってくださいということで、いや本当ねアドバンスカップもどんどんレベル高くなってますからね。さあ今日もすごいいい戦いばっかなんじゃないでしょうか。さあ優也選手がアピールしますが、さあ茜選手がソプラティコパーカー着てますね。はい、さあ月永さんもありがとうございます。さあ本社お引越しおめでとうございます、ありがとうございます。そうなんです、波動のね開発元メリップ社、オフィス移転でですね4月1日から日比谷にね行きます。はい、ありがとうございます。さあちょっとですね、予選リーグ組み合わせ見てみましょう。こちらですね、本日10チーム出場いただいてますので、第1ブロック、第2ブロックの2つのブロックに分けてですね、各ブロックで総当たり戦を行います。で各ブロックの上位2チームが決勝トーナメント進出するとなっております。はい、第1ブロック、ポップコーン、ソクスポホリズムシューターズ、コンプユニティ、チャリオット、ネメシス、そして第2ブロック渋谷ゲーム、マックスファクター、性別迷子、バグブロ、エクスペンダブルズとなっております。これエクスペンダブルズスペルちょっと間違えてますね、これ後で言っときます。はい、さあ
そうですね、印象としてはなかなかいい感じにばらけたのかなと。いうところでしょうかね、まあ、本日、まあ、花より酒というね非常に強いチーム出ないんで、はい、さあ今ちょうどね隣に花かな選手、花より酒の花かな選手が隣にね今日は観戦ですね見に来てるんですが、さあ花より酒が出ないので、まあ優勝候補というとエクスペンダブルズ、ネメシスといったところかなと思いますね。その2チームがうまくばらけたというところです。さあというわけで開会式も終わって、アドアドバンスカップシャープ8スタートになります。田中さん来ます？来ます。いいですね。初かな、でも解説は。あの最近もう最近ないです、ね、もうミキティとなっちゃんがばっかり打つので、はい、あどうもというわけで、はい本日ね出場しておりませんが、花より酒より田中奈選手に、はい、田中奈です。はい、ね、解説席来ていただいております。はい、今日は花酒は今日はもう見学でオフビですね。オフビで、はい、でまた見学をあそこまたはい、というわけでですね、アドバンスカップ初戦は初級スポホリズムシューターズ VS ネメシスという対決です。さあ初級スポホリズムシューターズの方はですね、公認チーム入りしてから公式戦、まあ、3回ぐらいですかね多分出ていただいていると思うんですが、未だねちょっと勝ち星がないと、なかなかね苦しい、公式戦をね送っているんですが、今大会初勝利目指してね、かなり気合入ってると思います。ただ相手初戦がネメシス、まあね、ネメシスね、なかなか強敵ではね、もちろん今大会のね、優勝候補まあ、筆頭と言ってもいいんじゃないでしょうか、ネメシス相手ですが、まあね、ぜひね、初勝利に向けていい戦いしてほしいですね。いやでもソックスポも本当練習してますからね、結構動き的には動けてるチームなんで、はい、運動能力も非常に高いですし、練習もしてますし、まあね、今大会初勝利は全然あるんじゃないかなと。結構ブロックも新地チームと古参チームで結構分かれてるんで、うん、そうですね、どっかで一勝できれば、はい、一勝は、ね、全然ありえるんじゃないかなと、というよりもね、決勝との進出もね全然可能性あるチームですから。さあコメントもね皆さんありがとうございます。さあ石井大地選手からもエクスペ頑張れの声ありますし、高台選手からもね、はい、コメントいただいてます。さあ綾太郎さん、はい、ソクスポ頑張ってというソクスポへのね応援が飛んでおります。さあ30秒のパラメータ調整タイム終了です。さあ始まりますね、アドバンスカップシャープ8初戦、ソクスポホリズムシューターズ VS ネメシス。さあネメシスの方ちょっと嫌な選手がコネクト登録されてないですね、はい、抜けちゃってますが、はい、アドファイト。さあおっと4枚抜き出してきました、ジオン選手かな。さあパラメータ全員3331となっております。おみんな平均的、はい、やっぱりね同じパラメーターだとどうしてもチーム力とか個人能力っていうところがね出てきちゃうんで、こうなるとやっぱちょっとネメシスまだ有利なのかなというところでしょうか。やはり点数も1対5 4点リード、4枚抜き、ジオンうまいですね。なかなか点数が取れないソクスポですが、さあ点数3対10、4対10、6点リード。あーやっぱこうなってくるとやっぱネメシス強いですよね。攻撃が強いになっちゃいますよね。やっぱ個人能力やっぱ高いですからね。さあカブトミ選手は 40% 以上で 5K を取ってますね。
あでもサクスポの方もしっかりと、でも6点も結構ついてるんで、はい、点数取ってね、とどめも刺していますから。さあただやはりネメシスは強い、点数7対15、さあ1点返すが、さあ8対15でネメシスの勝利です。やっぱりネメシス強いですね。強いですね、はい、やっぱ同じパラメーターで、まあ、殴り合いみたいな形になると、ただソクスポもネメシスのシールドには結構対処は早かったんで、はい、結構割にも行ってはいたんで、うん、あとはやっぱりその後の羽の取り方が、うん、できればいいそう、まあなかなかそこはまあそうですね、連携というか、そうですね、シールド差もあるのかな、はい、でども、うん、いやでもシールドの処理確かに早かったですね、まあ、そこら辺結構、うん、まあ、ちゃんとできてきているっていうのはね、どんどん実力上がってきてますね。さあ次がマックスファクター対エクスペンダブルですね。さあマックスファクターがね、今もうホームページに掲載済みなんですけれども、うん、新メンバー入ってるんですよ。はい、ね、渡辺夏樹選手という、ね、方が入ってるんですが、あの後ろの緑の、確かに見たことがないそうですね、うん、本日は上さん選手、翔吾選手、中地選手は、まあ、いつものメンバーなんですけども、はい、まあ、あとはね、あのいつもの黄色いつなぎのイエモン選手は、はい、あまあね、はい、いかなんですが、黄色だからイエモンさんの後継者かなかなと思いましたけどね、はい、新メンバー、渡部夏樹選手、今日から公認になったの、今朝も私が朝ですか、はい、そうです、はい、今日朝ね、登録、あのメンバー登録の依頼が入ってたんでね、これは今日出るだろうなと思って急いで承認させていただきました。さあどのぐらいで、ね、練習とかね積んでるんでしょうか。でもなんか見た目めちゃめちゃ動けそうですよね。動けそうで、はい、やりそうではあるんですけど、ちょっと未知数なところが多すぎて、さあでもね、こうエクスペンダブルズ戦に神さん選手を温存して入れてきてるぐらいですからね。で対してエクスペの方も茜さんが入ってますね、はい、そうですね、エクスペンダブルズの方は本日は渋さん選手、茜選手、宇野ちゃん選手、ゆうや選手という4名ですが、ゆうや選手温存で、はい、宇野ちゃん選手、茜選手、渋さん選手という3名でこの試合挑んできてますね。ちょっとこれどっちも面白そうですね。そうですね、比較的まあ新しいメンバーを投入しての両チームと、さあ新メンバー渡辺選手、実力はいかほどかと、でもしっかりとシールドも出して、はい、球も出してますね。さあちゃんとね練習してきてるのかもしれません。さあただねコネクト入ってませんが、はい、ファイト。あでもね動き良さそうですよ、渡辺選手非常に軽快ですね。さあただやはり4枚抜きはされてしまう。さあ宇野ちゃん選手4321、茜選手2341、そしてマックスファクターの方が中地選手1135と、やはりいつだろうマックスファクター戦、はい、シールドに振ってきています。さあここでさあ中地選手が5のシールドを展開してきました。さあこの間にね点数取っていきたいですが、球の集まり早いな。ただ234がいるんで結構、そうですね、茜選手がちゃんとシールドのフォローしてきていますね、早かった。さあただ点数4対5、さあ1点差まで追いついてきています。さあただはい、そうですね、シールド壊してから点数取っていきます。さあラスト20秒、点数は4対8、4点リード、5点リード、最後、さあここで最後のシールド展開。さあここでどこまで追いつけるかですが、ターンは集まる。さあ3点差まで追いつく。さあここでシールドが
なくなってからさあどこまで追いつけるか、あと3点ですが、さあ追いつけるか、さあ7対11、さあただ思ったより点数開かなかったですね。途中までいい試合してたんですけど、はい、やっぱ中盤でなかなか点数取れなかったのがちょっと悔しいか。そうですね、さあ2枚目とかの、ね、シールド展開しているあたりでもうちょっと、ね、点数詰めたかったなというところありますが、でも初の試合、初公式戦の渡辺夏樹選手を入れた状態でエクスペンダブルズ相手にあの点差は非常に良かったんじゃないですかね。ちょっと面白そうですね、今後の後の試合が、うん、いやマックスファクターもね、なかなかいろいろ作戦試しながらさ面白い試合毎回見せてくれてますが、なかなかね勝ちに繋がんない、あと1点で負けるっていうのがね多いんですけど、新戦力入れてこれから楽しみですね。ですね、怖いですね、うん、そうですね、やる方は怖いですね。怖いですね。怖いメンバー入ってきたなっていう感じありますね、マックスファクター。さあそして次も楽しみな一戦ですね、コンプユニティ VS チャリオット。さあコンプユニティは結構久々な登場。いやそうですね、公認チームになってからの初の大会です。ですね、アドバンス出てなかった、ね、出てないですね。まあ、前々回の、あ前々回じゃないですね、3回前ののビギナーズカップで、まあ、準優勝で公認チーム入りを決めたというコンプユニティの公認チームとしては初戦ですね。確かその時上がったのがバグブロでしたね。そうですね、バグブロが優勝して上がっていて2位でコンプユニティが上がってきてます。さあコンプユニティとしてはね、あのビギナーズカップ、ビギナーズの、まあ、ラスボスとしてね、はい、優勝、まあね、なかなかこう1位なれず、毎回2位がもう3大会ぐらい続いてましたからね、はい、さあ念願の公認チーム入りを果たしての初戦となりますが、本日はですね、まあ、リーダーであるつぐ選手かな、はい、つぐさんが不在というところで、それ以外のメンバーの方ですね、これねすごいね名前がね読みづらいんですよね、いつも夏美選手と宇都美さんと、宇都美さん、宇都美さんのねプレイヤーネームがね分かんないんですね。あと一番向こうがね多分プレイヤーネームエラーさあ始まります、コンプユニティ対チャリオット。さあコンプユニティ初戦を勝利で飾れるか、ファイト。さあチャリオット先制点取っていきます。おお結構面白い先制タスも。そうですね、さあ3-2-4-1-1-2-3-4-1-1というコンプユニティ、さあパラメータバラかしてきましたね。さあただここは公認チームの先輩チャリオット、やはり序盤から点数積み重ねています。お早いチャリオット10点。あチャリオットもねアドバンスカップ3位入賞経験チームですから、あやはり新しい公認チーム相手には力の差を見せつけてます。2-14。さあラスト20秒。さあ1点でもね多く取っていきたいコンピニティですが、さあしっかりただ点数取ってきてますコンピニティ。あでもねなかなかコンピニティの方はこう試合中にシールドをあまり使ってないですね。まだ1枚しか使ってないので、さあここで試合終了、7-19でチャリオットの勝利です。なかなか新規チームだとなかなかシールド貼るっていうのがなかなかできないところもやっぱりちょっと多いんで ね、 そうですね、本当はシールド1枚貼るだけでもやっぱ1点2点変わってはくるんで、うん、本当だったら試合中貼ってもらいたいなっていうのは。そうですね、特にまあ序盤からリードを奪われる展開でこう流れ変えていきたい
時とかはね、シールド使って一回落ち着くっていうところをね、やれるとまた変わってくるかもしれません。ちょっとその話をしていたバグブロが次戦で、そうですね。さあ先ほどのコンプユニティと同期になりますね。はい、バグブロ対性別迷子という試合です。次、さあバグブロはね、こうコニーチーム上がって早々前回のアドバンスカップ出場して3位入賞、まあね、彗星のごとく現れ3位をねかっさらっていきましたからね。すごいですね。すごい勢いで、はい、出ています。結構ここまで順調にポンポン上がるチームはなかなかないです ね。やっぱりこういうチーム成り立てはだいたいやっぱ、まあ、先ほどねコンプユニティみたいに一生遠いという、まあ、ソクスポフリズム集団もそうですが、はい、はい、なかなかね一生が遠いっていうところのやっぱ経験積むんですが、バグブロは初戦から3位を、ね、取っていくという、ね、まあ、快挙を見てきました。でちょうどこれも前回のアドバンスの3位決定戦の組み合わせでしたね。確かに。あ、そうですね、はいはい、性別迷子の方は、ね、かなり、まあ、最古3チームと言っていいんじゃないでしょうかね、はい、ベテランチームなんですが、ね、なかなか、ね、昨シーズンこう結果が出ないシーズン続いてましたが、今シーズンはコンスタントに決勝トーナメント入り果たして出てるんでますからね、はい、またちょっとずつまた力を戻してるんじゃないかなと、うん、そうですね。さあ本日はポン選手、安定感選手、後徳選手、この3名で臨まれてます。今日はどっちも確か3人3人ですね。チーム数が5人で多いかなと思うんですけど、そうですね、バグブロは本日3人です ね、 3人ですね。セイラ選手、ユート選手、桃田選手、はい、3名です。あ、ただバグブロの方この3名は結構この3人は練習はしてるんで、多いですよね。結構スタメンに近いような3名なんじゃないでしょうか。まあ、性別迷子は、ね、結構毎試合毎試合メンバーいろいろと変わってますが、まあ、でも結構どのメンバー出てきても、うん、結果出しつつありますからね。性別迷子でいうとエースでいうと、まあ、やっぱ東華選手かなっていうところ印象としてはありますが、うん、さあ後徳選手もねどんどん上手くなってますから、さあ新しい5人チームバグブロに対して性別迷子、さあどういう戦いになるんでしょうか。ファイト。さあ塩塩選手からも迷子頑張れという声届いております。さあそうですね、安定感選手やシールド厚めです。1234です。さあでもシールド対応早かったですね、バグブロ。いや1枚がもうすぐ終わりました、はい、もうすぐ終わりましたね。さあ2枚目展開しますが、さあこれも割る。さあ先制点はバグブロ。性別迷子は、ね、やっぱり今の間に1点2点やっぱ取っておきたかったところですよね。さあ1対4、3点リードのバグブロ。さあ安定感選手シールド4、最後もう全て使い切っております。さあこの間に点数詰められるか。お、しっかり声出してますね、はい、さあここで最後の安定感選手のシールドも割られてしまう。こうなってくるとやはりちょっと性別迷子厳しくなってくるか。さあラスト20秒1対8。いやー桃田選手1枚が前なのに、ね、さあなかなかこの前衛桃田選手の1枚が抜けない。強かったバグブロ1対14で勝利です。いや1枚乗ってますね。すごい。なかなかね桃田選手のあの1枚なかなか抜けないところがやはり、まあ、この点差につながったというところでしょうか。いやバグブロどんどん実力つけてますね。強いですね、はい、強くなってますね。
しっかり声も出して対応、連携も取れてるんで、これは1位通過もありそうな、そうなところ見えますね。さあ、そして次の試合も注目ですね。ここも楽しみ、はい、ポップコーン VS ネメシスという試合なんですが、この、ね、赤いユニフォームで統一してきてますポップコーンですが、まあ、本当にこの間の火曜日26日かな、はいはい、に行われたビギナーズカップで公認チーム入りを決めた今最も新しい公認チームですね。はい、もうあの決勝の3本目あれは、ね、いやそうですね、はい、まあ、ビギナーズカップはね放送してたんで見ていただいている方も多いかもしれませんが、まあ、ミストというチームと、はい、このポップコーンの決勝戦が見応えありましたね。ありましたね、はい、ビギナーズの決勝3本目でオーバータイム、あんなね、はい、さあそのねポップコーンは惜しくもねその試合でミストというチームに敗れたんですが、はい、まあ、2位で公認チーム入りを決めているというチームです。さあそうですね、かなりね注目の選手多いんですけども、まあ、女性のチーム、女性のメンバー琴恵選手は、元波動クルーというところなので、こうトップランカーのトッププレイヤーとね日々ね対戦してきたという非常に強いプレイヤーですね。そして手前シャイ選手は先ほどのバグブロのね1枚残しを見せていた桃田選手の弟と、ここも結構兄弟の血がつながって、はい、兄弟で結構うまいですからね、はい、そして一番向こうがビースケ選手。ビースケ選手もね非常に運動能力高いんですよね。ビースケ選手がそうなかなかあんまり見なかったんで、はい、それではお待たせいたしました、ちょっと楽しみです。そうですね、ビースケ選手はね BMX とかやってるんですよ。結構すごいんですよ。ファイト。さあなんでねこう他の2人にね影に隠れがちかもしれませんがね本当にねの能力高いですね。おーこー、さあ先生でポップコーンが取っていく。さあ本当にねこのポップコーンも練習積んでますから、ネメシス気が抜けない試合になりますが、さあやはり2対1と、さあここで追いついてくる、2対2同点。さあパラメータは全員3-3-3-1でしたが、さあリード取っていくポップコーン、結構なシーソーゲーム、しっかりとリードを奪ってるタイミングでシールド張っていくあたりも非常にうまいですね。さあこれは接戦になる予感ですが、さあリードをしっかりと奪って後半戦入っているポップコーン、これは公認チーム初の大会でネメシスを破る快挙なるのか。おお、3点差あと20秒で9対6、3点リードのポップコーン、しっかり1枚抜いてる。さあただネメシスこのままやはり負けるわけにはいかないでしょう。さあしっかり1点差まで詰め寄る。さあ次の1点大事だ。さあここでネメシスに入る、同点。さあ次の1点動くのか、このままオーバータイムに入るのか、動くか。さあ入る。さあ、すごい試合になりました。さあまさかね、ネメシスがここまでポップコーン相手に苦戦しられるとはというところですが、さあオーバータイム入ります、スタート。さあ先に1点取った方が勝利です。さあポップコーンはポップコーン、さあ素晴らしい試合見てきました。まさかまさかネメシス相手にポップコーンがオーバータイム制しました。あ、ジオンの1枚ですね、今抜いたの、しっかりとね、1枚のプレイヤー把握して、うん、球集めてきましたかね。さあいきなりこれはジャイアントキリング見せてきたんじゃないでしょうか。優勝候補筆頭と言われていたネメシス、オッコーンが破ってみせました。いやー面白いですね。面白いこれは。さあコメントもねたくさんいただいてますが、本当ね坂本大輔さんが言ってるように A リーグ波乱と
中で興奮冷めやらぬところですが、さあ次の試合準備が進んでます。次が渋谷ゲーム対エクスペンダブルズ。今度はゆうやさんが登場で、そうですね、どうやらエクスペンダブルズの方はゆうや選手出場ということで、渋さん選手、ゆうや選手、あかね選手という3名になりそうです。さあそして渋谷ゲームの方は、本日初戦ですね、はい、めぐみ選手、がっぽさん選手、ちか選手という3名です。本日はこの3名ですかね、エントリーが、はい。さあ渋谷ゲームはね、前回の大会からちか選手が加入しておりますね、はい、かなり戦力増強して挑んできますね。さあ渋谷ゲームもね、やっぱりどんどん強くなってますよね。めぐみ選手が結構エンジョイ波動もちょくちょく来てくれるようになって、はい、そうですね、結構動き方も前と違って全然動ける形になってるんで、そうですね、そこもちょっと注目のところでは、うん、ただ相手がエクスペ、はい、エクスペンダブルズ相手というところでなかなかね厳しい試合にはなるかなとは思いますが、うん、ね、ガッポさん選手もね、ポテンシャルはすごいありますからね。はい、そしてね、試合重ねるためにやっぱどんどん活躍しているところも見えますので、はい、さあ楽しみです。さあ渋谷ゲーム対エクスペンダブルズ、あとファイト。さあ両チーム1枚ずつシールドを貼っていきますが、ちょっと固め、そうですね、チカ選手が 3-3-2-2 とやや固めてきました。さあ点数1点ずつ取り合って、さあ1点リード渋谷ゲーム、さあただすぐ取り返します。さあやはりこうエクスペンダブルズはちゃんととどめ刺すのがうまいですね。しっかりと球を集めていっています。渋さんのシールドがなかなか割れないか、うん、そうですね、シールド処理もややちょっと時間がかかってしまっていますね。渋谷ゲーム、やっぱり目先の点数取っていこうにちょっと気がしちゃってる感じがありますね。渋谷ゲームの方は、はい、やっぱりね、先にシールド処理っていうところはやっぱ大事ですよね。この間ちょっと自由になっちゃうんで、はい、まあ、落ち着いて球打てちゃうっていうところがやっぱり、ね、シールド残している、まあ、最大のなんですかね。さあ点数開いています。さあここで試合終了、5対17でエクスペンダブルズの勝利です。さあここはしっかりと力を見せつけてきました。やっぱりね、こうシールド処理の速さっていうところは重要ですよね。はい、もうやっぱりシールドの後ろに隠れてチャージもできるし、狙い、うん、狙いもしっかり狙えるんで、そうですね、うん、そこはちゃんと割りに行くのは、やっぱ倒すよ、倒すのも重要だけれども、はい、やっぱり割りに行って、うん、ちゃんと相手を油断させるじゃないですけど、うん、のはしっかりしないといいかな。そうですね、やっぱシールド残っちゃってるとその影に隠れて落ち着いて、うん、狙えるっていうところでやっぱエイム力もその分上がるので、相手の、はい、まあ、攻撃力削ぐ上でもシールドを壊すっていうのが必要ですね。それはやっぱり重要ですね、はい。次の試合がソクスポホリズムシューターズ VS コンプユニティ。あ、これ結構楽しみな一戦ですね。さあどちらもまだね、公認チームに入ってから
ね、勝利がないという両チーム、ね、さあどちらが先にね、はい、初勝利をものにするか。まあこの戦いでいうとソックススポーホリズムシューターズ絶対負けたくないでしょうね。やっぱね、今日チームの先輩として、はい、まあね、絶好のチャンスと言えるんじゃないですかね、ソックスポーとしては。対するコンプユニティ、波動歴でいうとコンプユニティの方が多分長いですね。長いですね、はい、おそらく、はい、長いはずなんで、まあ、そういった意味ではコンプユニティも負けたくない相手でしょうね。ここもビギナーズとか対戦してると思いますね。そうですね、はい、そのラスボスとしてコンプインディがビギナーズに君臨していた時に、多分ね、決勝戦で戦ってるってます、ね、と思いますね。はい、おそらく。勝利をかけてスクスポホリズムシューター対コンプユニティという試合です。さあ始まります。ハロー、ファイト。さあ、おっと、いきなり4枚抜きを取っていくソックスポ。さあ、パラメーターはそうですね、エラ選手が2341、そして夏美選手が3241と、ね、先ほどと同じように、はい、数多めでばらかしてきましたね、パラメーター、はいはい、ただここはソックスポホリズムシューターズしっかりと点数重ねていきます、7対1。さあ、翔太選手非常に動きいいですよね、切れてますね。あ、ここは前カード2枚でシールド、うん、いや、いい戦い方、フォーメーション組んできてますね。あ、やはりここはしっかりと実力差見せてきています、ソクスポ。いいですね、ソクスポの方は結構ね、あの練習試合とかではいい試合するんですけど、なかなかね、試合で本番でだと結果がね出せてないっていう、ちょっと結構フラストレーション溜まってるようなシーン何回か見ましたが、この試合は会心の試合になってるんじゃないでしょうか。20点、はい、あ、ここは強さを見せてくる。さあ、これは強いで、試合終了、25対3でさあ、ソクスポホリズムシューターズがこれは公式戦初勝利、強い出てきました。あ、なかなかコンプユニティの方はね、なかなか自分たちの試合できなかった苦しい試合になりましたが、レッドサイド、マックスマッカー、ブルーサイド、セーベツサイド、レッドサイド、マックスマッカー、ブルーサイド、セーベツサイド。さあ、ソックスポも結構面白いですね、試合は、うん、見てて。いや、本当でも動きいいですからね、まあ、ソクスポっていうのは、まあ、即スポーツするっていう意味で、まあ、本当思い立ったらすぐスポーツしようみたいな、本当いろんなね、まあ、マイナースポーツだったりメジャースポーツも含めてすごいフットワークの軽さでこういろんなスポーツやってるチームなんで、ね、そこから生まれた波動チームということで、まあ、本当運動能力高いですからね、すごいね、はい、これからどんどん多分強くなってくるんじゃないかなと思いますね。ちょっと一回対戦表を見てみましょうか。はい、まあ、まだまだ試合残っていますが、そうですね、まあ、第1ブロックが現在1位が先ほど勝利を収めたソクスポが1勝1敗で1位ですね。そして2位がチャリオット、3位ネメシス、4位ポッポン、5位コンプユニティとなってますが、まだまだね、まだちょっと第1ブロックかなり混戦ですね。ですね、まだ分かんないですね、はい、大混戦です。そして第2ブロック、1位がエクスペンダブルズ、2位がマグブロ、
シャインマックスファクター渋谷ゲーム生物舞子と続きますが、ね、こっちもまだ試合数がある、はい、残ってんでまだまだ、ね、まだまだ分かりませんね、はいはい、というそんな第2ブロックのマックスファクター対性別迷子どちらも初戦は、負けているという両チームによる2戦目ですね。さあこれも楽しみな一戦ですね。ここも歴で言ったら本当に古いさあ古いですね、はい、ほぼ同じぐらいかな、やや性別迷子の方が先輩ですかね。さあただこのねアドバンスの、まあ、ランクというか、はい、ここではもう幾度となく対戦してる両チームランキングもこのチームは争ってんじゃないかな。さあ現在のただあれかな、やっぱ性別がちょっと入賞何回かしてるんで、そうですね、ここのところね、やはり入賞してきました、そしてるからね、その分でちょっとポイント差はあるかな、はい、そうですね、日本ランキング現在12位が性別迷子、そしてマックスファクターが15位となりますね、はい、まだまだここら辺は入、うん、1回入賞するだけで変わるんで全然変わりますね。さあ、ああマックスファクター対性別迷子の試合です。ハドファイト。さあ球がやや遅そうですね。これちっちゃいよ。さあ、うん、さあ安定が選手が2341ですね、はい、そしてマックスファクター中地選手が1135と来たマックスの戦い、うん、先ほどと同じような形で中地選手がシールド振って他2人がアタッカーという形でしょうか、はい。さあ点数は2対2、さあ3対3、点数でお互い取り合う格好。ただ最近のマックスの戦い方、シールドを後から出すんですよね。そうですね、あんまり最初から使ってこないですね。この試合もまだまだ温存してきてます。さあこの温存している中でこの接戦というのはマックスファクターとしては良い展開だとは思いますね。さあそろそろ出せなかった、さあ出せなかったところで、さあここでさあ張っていきます。さあ2点差。さあここでさあ両サイドに張っていって、さあ2点差、1点。さあここからマックスファクター点数重ねることができるか。さあ取っていく、同点に追いつく。さあここの流れでさあ最後中地選手が最後張っていきます。さあこの左サイド画面奥から点数を多く取れるか。さあリードを奪っていく。さあただまあフェルトライブも負けじと食らいつく。さあ次の1点入るか、入るか。さあオーバータイム。さあここは画面奥の赤いシールド、中地選手の硬いシールドがあるので、さあここにアタッカー2人が収まっていく。さあどうなるか、オーバータイムマッチ。さあでもこれはね、中地選手かなり狙われていますが、さあ取っていったのはマックスファクター。さあこのね、中地選手の分厚いシールドをうまく利用して、画面奥アタッカー2人のところから球が多分を取って、はい、取ってきますかね。そうね、ポンス選手の方が抜けて、はい、ただ奥2枚からのファーでちょっと強いですね。いやーここはやっぱ作戦の勝利というか、うん、シールドね、分厚いシールドを後半に温存してきたところが鍵だったんじゃないでしょうかね。なかなか後半でシールドを張られた時はちょっと辛いですね、うん、特に点差が1点2点とかに競ってる時にあれ出されたらちょっと精神的に嫌ですよ ね、 嫌ですね。あれはやっぱこう前半で接戦で折り返してきたっていうところが、うん、マックスファクターとしては良かったですね。別に離されずで、はい、うん、でしっかりとねアタッカーが落ち着いて点数ちゃんと取って、うんうん、最後ねオーバータイムでも仕事しましたからね。いやーちょっとそう、マックスも面白いですね。いや面白いですね。ああいう戦い方してしっかりと性別迷子、まあ、ランキング上位の相手に対して勝利を収めていくのはいいですね、面白いですね。さあ次もこれは注目じゃないですか。ここも面白い、はい、先ほど強豪ネメシス相手に勝利を収めたボッコン、同じくもう、ね、アドバンスカップでは常連になってきているチャリオット相手に2戦連続
大金星なるかというか。いやーただメメス、あー、チャリオットの方は、ただちょっと練習量も結構多くやってるんで、ちょっと先ほどのネメシス戦よりかはやっぱり苦戦強いられるかなっていうのがちょっと予想ですけども。そうですね。いやチャリオットも本当ここの練習量はかなりね多いですね。多いですよね。はい、まあ、どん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 こう実力つけてね上位食い込んでいこうという、まあ今ね勢いあるチームですからね。はい、さあコメントもねたくさんありがとうございます。さあオンチュさん、元チャリオットの選手、はい、オンチュさんから見ていただいてますね、コメントいただいてます。今日こそは優勝するのですよチャリオットと。そうですね、さあ悲願のねアドバンスカップ優勝を目指して頑張ってほしいと思います。さあそしてね先ほどのちょっと前の試合ですけれどもね、さあ、ソクチコの翔太選手動きかっこいいっていうのをね、わちゃごなピーポーの高台選手からもらってます。これ嬉しいですよね。嬉しいと思います。はい、うん、さあ始まります。さあどうファイト。さあポップコーン対チャリオとの一戦。さあポップコーンシールド展開していきます。これちょっと厚そうですね。厚いですね。はい、さあやはりおっと響選手1135、小鳥選手が2332とちょっとシールドに振ってきましたね。これはちょっと面白いパラメータ試してきました。ポップコーンただね先ほど打ち合いでネメシスに勝利しているんで、ちょっとここでシールド戦持ってったのはどうですかね。はい、さあここはねシャイス選手のアタッカーの能力が試されるパラメータになっていると思います。さあ後半戦で4-6、2点リードのチャリオット。さあただやはり内にうまく使って接戦には持っていっていますね。ポップコーンそんな離れてない、ね、はい、そうですね。さあこの最後のシールドかな、この1枚の時に追いついておきたい。さあ点数離されてしまう。さあ予定さん、あなかなかやはりこの後半にシールドちゃんとチャリオットもね、はい、対応してきているのでなかなか点数取ることができなかったポップコーンですが、さあここで試合終了。さあ6-11でここはしっかりとチャリオットが勝利を収めてきました。さあいやちょっとね面白いパラメーター見せてきたポップコーンですが、あはい、この目の前に分厚いシールドがあるタイミングで自分たちもねシールド1ですけどちゃんとシールド展開していくというあたりはうまいですね。はい、まあ、やっぱシールドに隠れてこう点数取りたいプレイヤーからしたらねこう逆にシールド貼られるのはすごいもう1枚横に貼られて嫌ですよね。シールドの後ろでもうちょっと点数取りたかった、取りたかったですね。はい、うん、まあ、そうなるともしかしたら3-3-3-1よりかちょっと4-3-2-1とかです、あですね、の方がいいかもしれないですよね。ただまあちょっと過去サープラでちょっとコートも狭いんで、あっていうのはあるかもしれないですね。はい、まあ、3-3-3-1でもいけるかなっていうのはあるんですけど、うん、まあ、球数ちょっと多めにしてではあるんで、そうですね、あるかもしれません。そうですね、やっぱコートサイズによってパラメーター変えてくるっていうのは変えるのはやっぱり、ね、ありますね。まあ、今言っている3-3-3-1とか4-3-2-1って言っているのは、まあ、上をね端末で、はい、パラメーターを決めて挑めるんですが、まあ、最初の数字っていうのがスピードを表してます。球のスピードを表しているんですけども、まあ、コートサイズが狭いと、まあ、スピード遅くても、まあ、到達距離が短いので当たるという考えでスピード3でいこうかなというところかもしれません。まあ、やっぱり、ね、コートサイズが広くもうちょっと広くなってくるとやっぱりそうね、3だと、ね、スピードをもう1個上げてスピード4っていうパラメータの方が当てやすいっていう ね、はい、考えもあるかなと思いますね。さあそして今坂本大輔さんからもコメントありますが、チャージに使うプレイヤーいなそうなチームにシールド使うのは結構厳しいですね。うん、そうですね、あんまりチャリオットって結構やっぱまあ、3-3-3-1とかですね、まあ、スタンダードな戦い方でしょうけど、
まあ、ゆえ選手が基本 4-3-2 を使うかなというのはあって、ただそうですね、他プレイヤーがちゃんとシールド処理うまいですからね。そうこうしてるうちに詰めしよう、はい、さあ、というわけで次が渋谷ゲーム対バグブロという組み合わせです。さあ、ボスから応援もらっためぐみ選手、はい、さあ、渋谷ゲーム対バグブロ、こちらも比較的新しいチーム同士の対決ですね。どうファイト。さあ、4枚目取っていくバグブロ。さあ、ただだいぶ打ち合う形でライフは削っていきましたね、渋谷ゲーム。さあ、しっかりと序盤から声を掛け合って点数重ねていくバグブロ。さあ、ここでやはり強いですね。さあ、桃田選手とセイラ選手の2トップ、ユウト選手が後衛というようなフォーメーション。桃田選手前ラインギリギリで、まあ、たまにこう2ワントップのような格好も取りながら、まあ、セイラー選手が非常に柔軟に前後動いていってますね。あ、そっか、桃田選手 2-4-3-1 じゃん、うん、たま、そうですスケール大きめで、そうですね、はい、結構前から、まあ、ちょっとこの渋谷ゲームもあまりこうすごい動く選手チームではないの で、 いです、ね、まあ、そういったところを考えてるかもしれませんね。あ、点差広がっていきますと5-15。あ、桃田選手しっかりとスピード2ですが、頭の大きさを利用してかなり KO を取ってますね。さあ、大量点差になりました。5-20でバグブロの勝利です。さあ、桃田選手が非常に、はい、取ってますね。あ、10キル取ってる、うん、10KO を取ってました。はい、あ、これはバグブロ今大会、まあ、前回の3位入賞よりもさらに、ね、順位を上げてきそうな勢いがありますね。これはこの勢いというかこの成長のスピードを見るとちょっと早すぎるんじゃないかな、まあ、1個上の、ね、マスターズカップっていう大会でも結構勝利してくる可能性もあるし、さらに言うと、まあ、5月11日に開催されるスプリングカップ、まあ、その、ね、予選大会が4月の14と21日にありますが、そこで、ね、もしかしたらもしかするという可能性も見えてくるような今の戦いっぷりですね。予選は出るとは言ってたんで、はい、ちょっと出られるとやっぱこうやだな。まあ、ね、同じくね、進出を狙っている ね、 ね、今回解説していただいているカナカナ選手率いる金より先もね脅威ですね。さあ、久我さんからもコメントありますが、あれだけ低くへばりつかれたら上からじゃなくて同じ目線じゃないと当てるの厳しいな、ね。さあ、桃田選手のあんだけ、ね、前衛でへばりつかれるとね、まあ、どうしてもね、下見るとなかなか、はい、狙いも定められないですし、マーカーを外すっていうね、もうあるところもあるので、まあ、やはりね、ああいう、まあ、前にへばりついてる選手打つには自分もしゃがんで、うん、打っていかないとなかなか厳しいですね。さあ、次の試合がポンプユニティ対ネメシスの一戦です。コンプユニティは、ね、忍者モチーフのチーム、実際にね、はい、まあ、アクション俳優といいますか、はい、盾とかをね、普段やっている方たちなので、まあ、そういった動きは強いですよね。もうマスクしてカメラやると誰が誰ですか、はい、分かんないですかね、これも。まあ、でもそれもね、こう戦略の一つかもしれないですよね。あとはユニフォーム統一すれば、うん、もう誰が誰だか分かんないです。でも苦しくないですかね、あのマスク。ちょっと多分苦しいですよね。それでは試合を、さあ、始まります。コンピニティ対ネメシスの試合です。コンピニティ
ファイトファイト。さあ今大会なかなか苦戦を強いられているコンプリンティーですが、さあネメシス相手にさあ先制戦取ってきています。おっと硬い。さあそうですね、エラ選手2-3-4とシールドに振ってきていますね。うん、でもやっぱ戦い方変えてくるのはいいですね。はい、まあ、やはり上位、まあ、圧倒的に実力的には上だろうという、なかなかそう上位にネメシスに対するには、はい、打ち合いだとちょっとやっぱりどうしても経験の差あるんで、はい、その場合やっぱ硬いシールド張って後ろから落ち着いて狙うのが戦略としてはいいですね。はい、さあ、おっと負けてましたがリードを奪っていくコンプリンティ。さあただここはしっかりとネメシス逆転していきます。そしてもう硬いシールド全部使っちゃってるんで、あとここからはしっかり避けて、はい、まあ、本来ね動けるポテンシャル持ってるチームですからね、はい、ここは粘ってなんとか逆転まで持っていきたいところですが、さあ後半20秒、さあじわじわとやはり点数広がっていきます。さあジオン選手の1枚を早く抜きたい。さあただこれはリスキル激しいですね、球数集まってます。さあここで試合終了、5対13でネメシスの勝利です。あ、中盤まではねコンプリンティ、うん、作戦ちゃんとハマっていい試合をしていましたが、やはりシールドなくなってからはねネメシスの時間となりましたね。レッドサイド性別運命のジュースサイドエクスペンダルズ、レッドサイド、性別迷子、ブルーサイド、エクスペンダルズ。あ、次の試合が性別迷子対エクスペンダルズですね。さて、ここは誰が、あ、今度は渋さんが出ない。そうですね、渋さん選手が控えで、はい、ブノちゃん選手、ゆうや選手、あかね選手という3名です。どうやらこの大会はあかね選手をおそらくフル出場させるんでしょうね。なるのかな、ローカーもしくはローテーションで次が出ないか、はい、あ、おそらくゆうや選手こうしっかりとあかね選手を鍛えようというまあよっぽどのことがない限りは出しそうですね決勝戦最終セットとかにならない限りは、あ、そこまで出てこないのかな出てこないかもしれませんね。でさっきコメントでゆうやさんの中、はい、あ、ルーティーンがどこで見れるんだろうな、ね、はい、さあどんなルーティーンなんでしょうか。先ほどちょっとね解説機ではちょっと気づかなかったんですけど、ちょっと見えなかったので、はい、ちょっとそこを見ながら、はい、だんだん、ね、こう各選手試合前の、まあ、自分の、ね、こう集中を高めるというか、はい、そこでルーティンを使っている選手がじわじわと出てきましたね、はい、で多分そのルーティンを使うと今度真似してくる選手がまたたくさん出てきてそうですね、でそれが慎太郎選手が出てきて、アナスチの慎太郎選手のルーティンが一番有名ですが、では負けられないかな。そうですね、やっぱり全勝でいう予選突破して勢いつけていくか、はい、もしくはそこを性別迷子を止めにかかるか、うん、そうですね、まあ、なかなか、まあ、もちろん実力的にはエクスペンタブルズランキング的にも優位ではありますが、まあね、結構性別迷子もいい試合するときありますかね、うん、エクスペンタブルズ相手にこうちょっとねエクスペンダブルとしてはこう負けた試合の印象も残っているんで、はい、ちょっと嫌な相手じゃないかなではあると思いますね。さあルーティン注目ですね、画面奥エクスペンダブルズユーヤ選手。さあちょっとね画面見えるかな、さあこう手に、はい、手を組んで、おいさあ先制点取ってきます
さあ追加点も取っています。0対3。安定感選手硬いですね。そうですね、やはり安定感選手は、性別迷子が結構シールド役として、はい、やっていきますね。さあしっかりとその間ポン選手、後藤選手が点数取っていきたいところですが、さあいいですね。さあ逆転まで持っていきますが、さあすぐ取り返すエクスペンダブル。さあここで最後のシールドを展開していきます。さあその間、さあ弾集めてる間に逆サイドから打っていこうという対角線から、そうですね、まあ、それも作戦としてはありますよね、はい、視線が外れてる間に取っていこうという、はい、さあ逆転まで持っていっていますね。8対7。さあここから性別迷子シールドない中でどこまで粘れるか。さあ点数取っていく、いいですね。さあ10対8。さあ行って、さあラスト取り返す。さあ性別迷子ラスト10秒。さあ耐えれるか。さあそれともエクスペンダブルズが追いつくことができるのか。さあ耐えている、耐えている、性別迷子。さあどうだ、どうだ。エクスペンダブルズはしっかりと追いついてオーバータイムに持ち越しました。さあ次の1点、3メーター的にはエクスペンダブルズが有利ですが、さあどうなる、スタート一発。さあだね、まだまだ分かりません。さあ1枚は多かったのがエクスペンダブルズでしたが、さあ制していったのはエクスペンダブルズ。いやー、セーブズ前もね、チャンスはすごいありましたね。エクスペンダブルズライフ1枚の選手2人ぐらいね、2、3人いたんでいましたからね。あるかなと思ったらそこはちゃんと冷静に、うん、いけた、しっかり取っていきました。ただ性別迷子、これはかなり、いい試合でしたね。会心の試合見せてきたんじゃないでしょうか。まだあるんで、まだ試合数もまだあるんで、ちょっと次に切り替えて。いやでもいい試合でしたね。よかった。やっぱね、性別迷子はああいう試合をねポンとしてくるんですよね。やっぱ本当に自力はあるチームですからね。やっぱね、こう歯車がカチッと合えばね、こうトップランカー相手にもああいう試合をね、はい、出してくるあたりすごいですね。さあ次の試合がポップコーン VSポンプユニティという今最も新しい公認チーム同士の対決ですね。何回か相手してもらってはいたんですけど、やっぱり強いですね。強いですね。夫婦の中でも結構上の方の強さではあったんで、そう、琴恵選手がそれが選手になるとちょっとそこも怖いなっていうのは。そうですね。しかもまあクルー辞めてからもしっかりと練習積んでましたね。エンジョイ波動とかすごい勢いで参加してますし、はい、かなりね、当時よりもさらに ね強くなって、はい、練習積んでますからね。やっぱ動きも女性ならではの このしなやかさで、はい、あの本人、田中ゆかり選手、わちゃわちゃピーポーの田中ゆかり選手参考にしてるって言ってましたからね。ファイト、さあそこも注目で、はい、球ちっちゃいか。お、さあ先制点取っていくポンですが、さあ先ほどとポンプインティー同じような戦い方ですかね。ヘラ選手が2、1、3、4でシールド厚めに振ってきています。さあやや横張りのような感じでヘラ選手立って斜めに張っていきますね。この硬いシールドをいかに早く割れるか。そうですね、さあ早いですね、早い、はい。
まあ、しっかり取っていく。さあ、そうですね、しっかり点数取っていきます。ポップコーン7対2。さあ、ここで3枚目、ね、コンペニティ最後のシールドエラ選手買っていきます。さあ、その間1点でもね、やはり多く取っておきたいですが、その間にやっぱやられてしまうと、ね、両サイドが打たれてるんで、アタッカーが今ねシールドを展開してる間にやられてしまうと、ロスタイムがかなりね出てきますよね。ああ、ここはコンプユニティ相手にポップコーン非常にいい戦いをしています。強い。さあ、最後も点数重ねて試合終了、17対5でポップコーンの勝利です。さあ、いいですね、響選手6800ポイントと強い。うん、そうなんですよ、これね結構本当ポップコーン、琴恵選手とシャイ選手に注目集まりがちなんですが、響選手強いんですよね。影でやってるのかな。いや、結構やってますね。はい、ちょっと時間あったら休憩時間にちょっと聞きたいのもあるかな。うん、なんだっけな、響選手は、まあ、自身も BMX、 あの自転車で、ね、はい、やってますし、確かね、あれお姉さんかな、お姉さんかなんかが本当に結構トッププレイヤーなんですよね、 BMX の。でそれの旦那さんもなんか選手らしくて、もう完全家系がもう、そう、そうなんですよ、めちゃめちゃねアスリート家系なんですよ。やっぱりなんかあれですよ、波動ってなんかアスリートの人多くないです。うん、そうですね、やっぱスポーツっていうところから入って波動に入ってくれてる方とかは、まあ、元々やっぱガチでスポーツやってましたみたいな選手多いですよね。うん、なんでみんな動けるんですよね。うん、動ける選手がちゃんと球出せるようになってくると、もう怖い。そうですね。あ、コメント、はい、ありますね。花より先のミキティ選手からも、今日出てないの焦る。焦る。いや、この試合見られ見せられると焦りますよね。もうね、日に日にアドバンスのレベルが、ね、上がってる。上がっどんどん出てく、新しく出てくる公認チームが本当に強いですね。強いんで、これちょっと上位もちょっとうかうかせらんないですよね。やっぱポップコーンとかと戦っておきたいなみたいな気持ちあります？あ、そこはそうね、ありますけど、本当ちょっとチームでも練習したいなっていうのは、そうですよね、全然実力のほどわかんないので、やっぱ試合だけで当たるのとぶつけ本番でその当たるのはちょっとやっぱ怖いですね、情報もないし。そうですね、それがね、例えばこうスプリングカップ予選とかになって初めて当たりますなると嫌ですよね、ちょっと本当怖いですよね。その予選でいきなし当たるのみたいな、でそれこそまたなんかちょっと変わったステータスとかが来られると、それに対応する力もなかなか。アドバンスになるとやっぱりシールドを結構固めに貼ってくるプレイヤーが結構多く見るのかなと思うんで、そうですね、まあ、ただそこはそこで戦略として全然ありだし、であんまり上位でシールド貼るチームっていうのもなかなかまあ、ないんで、だいたいまた3-3-3-1、4-3-2-1とかでやっぱり固めてるチームの方が多いんで、やっぱりこう自分たちの戦い方っていうところを結構持ってるチームがね、アドバンスには多いですね、マックスファクターとか選別迷子とか、まあ、シールドを主体で自分たちでやっていこうみたいな、ね、戦い方のチームもいますし、あとどうしてもこう実力差が出てきてしまう試合とかだと、まあ、一矢報いるためにシールドに振っていこうっていう、ね、考えを、まあ、そういう作戦で挑んでくるチームもありますしね。結構いろんなステータス、ね、見れる試合はやっぱりちょっと面白いのは、なかなか見れないんで、そうですね、ちょっと戦い方の参考にもなるんで、さあちょっと今性別迷子側が時間かかっちゃってるようですが、
じゃあちょっと、はい、リーグ表見てみましょうか。はい、はい、まあ、もう残り1試合2試合というところになってきましたね。現在第1ブロックがこれちょっと整理すぎっすね、はい、1位がチャリオット、2位がネメシス、3位がポップコーン、4位がソクスポホリズムシューターズ、5位コンプユニティとなってますが、まだね試合数にまだ差があるので分かりませんが、まあ多分3勝ですね、ボーダー的に。はい、そうですね、はい、3勝してくるとまあ非常に有利かなと。有利かなで、うん、いやまだ分からないですね、ちょっと第1ブロックは混戦ですね。はい、はい、さあというわけで準備が整ったようですね。はい、渋谷ゲーム対生物迷子の試合です。さあコメントもねたくさんありがとうございます。安定感選手が2試合連続でシールド振ってきたんで、うん、ここはシールドで来るのか球数で来るのか。そうですね、さあどういうパラメータで来るんでしょうか。久我さんからももっと荒れるともっと面白いって言ってたのね。まあ見てる方は、ね、見てる方はやってる方は辛いです。そしてミッティ選手からはね、はい、かなかなか喋ってて笑うっていう、ね、はい、そう今日は喋ってるよ解説で言いますね。はい、というわけで始まりそうです。渋谷ゲーム対性別迷子の試合です。ハドファイト。これはどうやら安定化選手、あ、シールドでもカタックはなさそうですね。あ、2341で来ました。最初の1枚見せかけですね。そうですね、2341ややこれシールド警戒だったんですかね。さあただ渋谷ゲーム側はシールドプレイヤーはいません。さあ点数やはりここは性別迷子しっかり点数取っていきます。1対5。あ、渋谷ゲームはどうしてもやっぱちょっと後ろで3人固まりがちになってるんで、なんかねもっとフォーメーション的に変えてきてもいいかもしれないですよね。めぐみ選手とか非常に低い位置取りできるプレイヤーですから、もう前衛張り付きとかでももうちょっと前に出て面白い気もしますけどね。はい、十分戦えるプレイヤーだと思うんで。あ、ただしっかりと点数でも取って返していきますね。渋谷ゲーム6対8。さあ追いついてみせる。さあどうなる。あ、ただ渋谷シールドが残ってるから、シールドここでちょっと使っていきたいですね。さあただ追いついくか。あ、行って。さあ返せるか。さあここは、さあ返していきます。最後が取り返して試合終了。さあ非常に接戦になりましたが、惜しい。さあ惜しかった渋谷ゲーム。やはりね、もうシールドの使い方やっぱりですね、結構の課題ですよね。んで、はい、やっぱりどっか途中で派手では、その分球もやっぱりシールドいくんで、そうですね、ちょっと残しすぎたのが、ね、はい、点数も取れるし失点も防げたのかなと考えると惜しい試合ですね。いや、まあ、やっぱりねシールド、まあ、パラメータ1しか振っていないと、はい、まあ、3発ぐらいでね、はい、壊れてしまうんですけれども、まあ、それでもやっぱ使っていくっていうのが重要ですよね。ですね、はい、やっぱりシールド1だとしても、まあ、最高でも3発2発3発はやっぱ防げるんで、はい、1発でもやっぱ波動だと1発で4枚抜きで1点入るって考えると、うん、はい、やっぱりそこはもう1枚にちゃんとしっかり1枚買ってって、うん、ちゃんと失点を防ぐような戦い方してもらえると、ね、またちょっとそこは変わるんですけども、はい、まあ、いろんな考え方あるかなとは思いますが、まあ、もちろんシールド貼るためにチャージをしないといけないので、あ、まあ、その分球を打てない時間っていうのも、まあ、出てくるんですが、うん、まあ、それを差し引いてもこうシールドに隠れながら、まあ、ちゃんとね冷静に当ててくっていう、うんうん、ところはやっぱ利点かなとは思いますよね。失点ももちろん防ぎつつ、
やっぱこう動きながら打つ3発4発より落ち着いて打つ1発の方が重要かもしれませんし、はい、ただやっぱまあ一発、まあ一打とやっぱりどうしてもそこにじっとしてったらまあ当たるんで、うん、そこはちゃんとしっかり避けつつ、ね、はい、まあ三発っていうところの球のね、ね、カウントをしながら、うん、はい、さあ次も結構楽しみな一戦になるんじゃないでしょうかね。ソクスポホリズムシューターズ対チャリオット。さあ先ほど初勝利を手にしたソクスポホリズムシューターズが、まあ、ここまで全勝のチャリオット相手に、さあ勝利なるかと。あ、これね、ソクスポホリズムシューターズ勝つようなことになると、もうより混戦が、はい、混戦の第1ブロックとなりますが、ファイト。さあプレイヤーナンバー1番の翔太選手、動き注目ですね。非常にフットは軽いですが、さあ4枚抜きされてしまう。さあただ序盤2対2と取り合う展開。ゆえ選手が速いですね。そうですね。さあここはゆえ選手4321というパラメーターで前に出ていますが、さあこれはソクスポがリードを奪っていく序盤になりました。さあ面白い、いいですね。ソクスポもどんどんなんか試合重ねるたびに本来の実力出しているような感じがしますが、落ち着いてシールドも張っていく。もう着シールド声かけ、はい、いいですね。チャリオットはここでシールド大量に張って展開変えていこうと。ただしっかり全員で割っていく。いいですね、早かった、はい、さあ7対5、8対5、3点リードのソクスポ。おっとここは一気に取っていいですね、点数広げていく。ラスト20秒。さあチャリオットここはまさか、これは4点守れるか、すのか。ただじわじわと追いついていく、さすがチャリオット。さあラスト10秒、3点差、追いつけるか。さあしかし負けとリード広げる。さあ2点差まで追い詰める。さあどうなる。さあおっと1点差だが返して試合終了。ここはソックスポホリズムシューターズ大金星。すごいいいですね。さあ初勝利から2勝目を大きい金星を取っていきました。これチャリオットはつらいか。チャリオットは、まあね、ここまで全勝で、まあ、本当優勝を狙っているこの大会ですが、まさかソクスポ相手にここでの黒星は痛い。ちょっと痛いですね。しかもねちょっと意外と点差ついての ね敗北になりましたね。最終的にはちょっと得失点差考えると怖い、もう怖い感じになってきました。さあコメントを、ね、たくさんもいただいてますね。はい、久賀さんの言っている通り大荒れの展開になりましたよ。ちょっと第一は誰が来るんだっていう。そうですね、ちょっともう一回見ちゃおうかな。はい、ちょっと見ておきましょう。第一ブロック先ほど終わってあと1試合残すというところですが、さあ1位がソクスポが1位に来ました、はい、そして2位がチャリオット、3位がネメシス、4位がポップコーン。ただ、これ今ただ2勝が4チーム並んで、その後直接対決になるんで、それぞれポップコーンとソクスポ、そうですね、チャリオットとネメシスで勝った方が、はい、それぞれトーナメントになりますね。2勝1敗で並んでいる4チームが、まあ、それぞれ1回ずつ直接対決をするというところなんで、ポップコーンとソクスポホリズムシューターズ勝った方、はい、そしてチャリオットとネメシスが勝った方ですね。うわここまで荒れるか、はい、四つどもえってあんまり聞かないですね。そうですね、まあ、分かりやすくなりますね、はい、そして第2ブロックの方が1位がエクスペンダブルズ、ここはもうほぼほぼ決定かな。3勝ですよね、確定ですね、はい、そして2位がバグブーをつけています。そして3位マックスファクター、4位セブツマイ、5位渋谷ゲームですが、おそらく次、バグブローが次の試合なんで、はい、ここで勝つと3勝で一応トーナメントが確定になりますね。はい、確定になりますかね、はい、なんでここはちょっとバグブローを落とせないですね。第2ブロックはまあ非常に、はい、まあなんですかね、差がついてきていますが、この試合、次の試合、マックスファクター対バグブロー、バグブローが勝利を収めると、決定になりますね、はい、
さあマックス・ファクターはこの試合勝利を収めればまだまだ可能性があるという試合になります。さあマックス・ファクター、ここは先輩として決勝トーナメント進出に望みをつなげるか。さあ気になるパラメーターどういきますかね、マックス・ファクター。ここは切りました、面白いですね。マックス・スローゴ選手とカミさん選手が1-3-5。さあこれバグブロ対応できるかな。これはね、もうアタッカーを中地選手が務めるっていうのも面白いですよね。さっきまでシールドを1-3-5振っていた中地選手がアタッカーを務めるというところで、さあここでしっかりと点数取っていく、3-3。これは面白い。やっぱ硬いシールド2枚貼られると、いやそうですね、球も散りますしね。ですね、ここはうまく連携がいったのか、すかさず貼っていって、さあ、ここもうちょっとね、マックス・ファクター、中地選手、点数取っておきたいところです。さあ、逆サイドのシールドあるところに動いていますが、さあ、ラスト20秒、点数動かない。これさあ、ここで、さあ、取っていったバグブロー追いつく、さあ、マックス・ファクターとしては、もう硬いシールドない。そうですね、ここでシールドが破られてしまう。さあ、なかなか点数取れなかったマックス・ファクターで試合終了。いや面白いぞ、これマックス・ファクターの試合でしたね。このね、やっぱもうちょっとね、シールドあるうちにですね、中盤最後割れた時に固まってたのがちょっと痛かった、そこをまとめて打たれたんで、そこがちょっと痛かったかな。でも、ただマックスらしい、面白かったですね。マックスもたまにそんなに1-3-5を2枚貼ってくる時あるんで、すごいですよ。もうね、ちょっとだけ ね本当中盤もう1点2点取れてれば全然試合展開変わっていくかもしれないですね。お疲れ様です。面白いですね。面白いでしょ。すごい荒れてる。さあそしてえ直接対決来ました。もう第1ブロックはもうここは勝ったら、はい、分かりやすいです。勝ったら上がる。勝ったら上がり。うわ、ここはただお互い負けたくないな。ああ、これはね、まあ、ポップコーンはもうこう初戦ですかね、5人チームになっての初めての大会で決勝トーナメント進出なるかというところと、ソクスポとしてもね、初勝利を飾った勢いで決勝との進出まで行くのかと、これどっちが上がってもすごいですね。はい、快挙と言えるんじゃないですかね。あれ、さあ解説席、塩選手がいます。はい、ちょっと一瞬一瞬、はい、はい、塩選手います。はい、スラムディーバーより塩選手、はい、始まりますね。さあ注目の一戦、今回ソクスポホリズムシューターズ勝った方が決勝トーナメント進出を決めるという試合です。先制点追加点と取っていくパラメーターは、さあ全員3-3-3-1の殴り合い。あ、これはソクスポがまず序盤を制してきますが、いいですねソクスポのこの今大会の。さあ翔太選手、今回もキレキレの動きです。いやでもちゃんとポップコーンも追いつく。そうですね、しっかりと食らいついていく。うまくシールドを張って、はい、さあ追いつく、6-6。さあ
です。6対6。さあ逆転ポップコーン。さあそしてただ食スポも食い下がる。さあ琴恵選手もライフ1枚ですが、さあここでやや点差が離れる。さあラスト15秒。さあただしっかりと食スポも食らっていく。琴恵選手の羽1枚が。そうですね、あれも1秒早く抜きたいですね、食スポは。さあ3点差、なかなか追いつけない。速スポ逃げ切る。ポップコーン逃げ切った。さあここはポップコーンがアドバンスカップ初出場で見事決勝トーナメント進出を決めました。さあ対する速スポのシューター惜しかった。いやー前半リードしてたんで、いやいい、そうですね、この流れのまま行くかなと思ったんですがね。ただそこはしっかりポップコーンも抑えて、はい、ついて。ヘッドサイド渋谷ゲーム。いやでもソックスポね、なかなかこう今まで、ね、初勝利遠い中しっかりここまでね、はい、来ましたからね、はい、またちょっと次回以降も、うん、面白い戦いしてくれるんじゃないかな。そうですね、いやレベル高い、すごいな。さあミキティ選手からもね、この2チーム動きがすごい、琴恵ちゃんの後衛すごい、すごいすごい、いやそうですね、琴恵選手のあの後衛は脅威ですね、あれちなみに第2ブロックどうなってるんですか、はい、さっきまあチャリオ、そうですね、はい、第2ブロックはあ違う、もうあれか、そうか、バブル勝ってるから、はい、まあ、3勝が、はい、もう2チームで、はい、残り試合考えると、まあ、この2チームエクスペンダブルスとバグブローが決めてますね、はい、まあ、あとは、1位進出がどちらになるかというところですね、はい、まあ、ただ渋谷もちょっとここは1勝して、うん、一応1勝で3ポイントも入るん で、ね、はい、やっぱりね、はい、あのランキング日本ランキングっていうのもあるんでね、はい、1勝してもね、はい、ポイントしっかり入りますから、ね、ここは1勝してもらいたい、はい、ところですが、まあ、マックスファクターもね同じですからね、1勝でも多く積み重ねてランキング1個でもね上上げたいというところですが、と思ったらマックスファクターは新しい人が、そうですね、はい、渡辺夏樹選手がこの試合も出場してきてますね、2試合目の出場かな、背高いですね、背高いけど非常になんか柔軟で低い位置取りもできる、なんかすげえ強くなりそうな、足細いですね、うん、どうなんかスポーツやってますよね、絶対絶対なんかやってる、ちょっとそこも後に聞きたいところ後でね、聞きたいですね。いやマックスファクター強い選手入れてきましたよこれ本当に。さあ渋谷ゲーム対マックスファクター、ハローファイト。さあただここはしっかり近選手が渡辺選手4枚抜きを見せてきました。さあリスキルもしっかり取っていく。一緒ですね、はい、バラメータは全員3331、はい、ここはね、マックスファクターはシールドなしで殴り合いを選んできましたが、はい、うん、やはり殴り合いになると、まあね、はい、渡辺選手新メンバーの彼が、うん、狙われてますね、すごい狙われてますね、ここはね、ちょっと洗礼を受けているような形ありますが、いやー、10点半、狙ってますね、うん、やっぱりこうやっぱ大きい選手だとやっぱねなかなか動きが捉えられやすいのかもしれません。あでもね、選手はしゃがみの差があるっていうのが強みなんですけど、はい、彼はあんましゃがみきれてないのかな。そうですね、はい、なんかねやっぱ
準備中は非常に低い頭が取れたんですけど、試合中にそれがなかなか、ね、発揮するっていうのは難しいですよね。さあ19対8で渋谷ゲームが勝利を収めました。まあ、ただ夏選手 の, そのこの後がまたちょっと面白いなって、うん、そうですね、はい、今日初めて見て、うん、また次見るときにどんだけ変わってるか、うん、でもなんかしっかりと球も出せてますし、だから練習してきてる感じありますね、うん、そっ か, そか、ここが直接なのか、はい、ここが直接なのか、ね、うわまだここも、はい、どっちが勝ってもおかしくないと思います。おかしくないですよね。さあ第1ブロックの最終戦ですね。さあもう一回ちょっと見てみましょうか。チャリオット対ネメシス、直接対決勝利した方が、3勝となって決勝トーナメント進出を決めるというところです。さあそして1位通過2位通過の、争いもありますが、ただまあ、はい、そうですね、得点差考えるともうどちらも今現在上回っているんで、はい、勝った方が1位通過となりますね、はい、うん、勝ったら1位通過。ただここのレベルはもうないかな、レベル差的には、はい、まあ、ランキングであるとか、はい、まあ、今までの過去のアドバンスカップの対戦成績等を見るとネメシスがまあ有利ではありますが、はい、ただねチャリオットの今の勢い結構上がってきてますからね。それではレッドサイドチャリオット VS ブルーサイドネメシスの試合を開始いたします。両チームともにね、チャリオット対ネメシス、勝った方が決勝トーナメント1位通過となります。チャリオットも前大会で惜しいとこまでは行ってるんで、そうですね、得失点差 で決勝との進出を逃すと、はい、しかも3勝1敗かなんかで、そうです、3勝1敗で3チーム並んで、途中までね全勝できてたんですけども、はい、っていう非常にね悔しい経験をしましたが、はい、今大会そのねリベンジを果たせるかという非常にひりついた最終戦になりますね。さあ準備整ったようです。チャリオット対ネメシス、勝った方が決勝トーナメント1位通過。お互い動きを決まります。ハロファイト。さあジオン選手が前に出ていく。さあ先制点取っていくチャリオット。選手早いですね。はい、そうですね。4321得意のパラメーターできています。さあジオン選手とユエ選手、画面奥のマッチアップも楽しいですね。ですが、さあ両チームちゃんとしっかり声出して、はい、して。ちょっと。ジョファンはチャリオットが優位に進めています。5対3、2点リード。さあただここはしっかりと追いついていくチャリオット。ネメシスですね、失礼しました。さあ追いついたネメシス。さあ1点取り合って6対6。さあジオン選手非常にヒットレート高いですね、 40% オーバーと。さあ接戦7対7、ラスト20秒。さあ次の1点どちらに入るか。ここシールドを展開する。さあシールドをうまく使って2点リードまで広げる。さあチャリオット2点リード縮められるか。さあ追いついた、10対9。さあどうする。さあ次の1点ネメシスに入る。追いつけるかチャリオット、追いついた。すっげえ、何これ、これは熱いな、これはすごい。さあ1点取った方が決勝トーナメント進出、始まります。スタート。シス取りました。ありがとうございます。いや瞬間的でしたね。カブトムシ選手かな、ですね、カブトムシ選手の斜めからの一発入った感じがありますね。
いやトーナメント決勝トーナメントかかった試合のオーバータイムいやーカブトミス選手の斜めの一発決まりましたねいやーすごかったさあチャリオットは悔しいな2大会連続あと1点で泣かされるっていうね一歩が遠いやーやっぱね厳しいなアドバンスカップもさあというわけで次の試合が予選リーグ最終戦ですねさあちょっともう一回おさらいしておきましょうか、はい、第2ブロック、現在1位がバグブロ2位がエクスペンダブルズとなっていてこの両チームがもうすでに決勝トーナメント決めてるんですけども勝った方が直接対決勝った方が1位通過になります全勝対決めっちゃ眠いっすよねやっぱりあれですねエクスペローテーションだったっぽいかな今回はあここはそうですねこちゃんと茜選手を控えにして、しっかり3人はい渋津さん選手宇野ちゃん選手優也 選手というメンバーでバーグブローに対して臨んでくるようですね、うんはい、それではネットサイドバグブローバーサスエクスペンダブルズという試合を開始いたしますここはでも負けられない試合と優也選手が判断したじゃないですかここはバグブロ、まあ、非常にねこうバグブロっていろんなチームから可愛がられてるチームというか、はい、ですけどねエクスペンダブルズからもね非常にね可愛がられてますからね関係うちのチームも可愛がってます、はい、ここねただ絶対負けるわけにはいかないっていうエクスペンダブルズのすごい気持ち見えますねお互い声すごいなあまだまだね差があるんだぞというところはエクスペンダブルズは見せたいところでしょう始まりますバグブロ対エクスペンダブルズ勝った方が決勝トーナメント1位通過を決めますあとファイトさあここはしっかりとセイラ選手を抜いていくエクスペンダブルズさあ宇野選手4-3-2-1でスナイパー的なポジションを取ってきました。さあ対して桃田選手は2-4-3-1とやっぱり前に張って、うん、そうですね、はいまあ、スピードよりも球の大きさで前に張り付こうというパラメーターでしょうか、はい、さあここはただしっかりとセイラ選手のライフ1枚を取っていくエクスペンダブルズがリードを奪っていく結構そんなに差は開かないそうですね、はい、おい、1点差いやーすごいですね、バグブロー本気のエクスペンダブルズ相手に接戦を演じているさあ4対6、さあこれじわじわと点差広げていくかエクスペンダブルズですがまだいけるはい、食らいついていくバグブローとりあえず壁を割りたいですよね、2枚壁がですね、ちょっと渋さん選手は KO0、ゴッド KO4 とちょっとね劣勢になっていますが桃田選手にだいぶやられている印象でしょうかさあ点数7対10 3点4点になったさあこのまま終わるかさあ1点追加して7対12でエクスペンダブルズの勝利ですさあただね接戦ではありました最後に中盤までもう全然競ってたんで、はい、やっぱりバグブロ強いですねいや強いじゃない強いですねあの人 MVP これだけ取ったとおりに違うしねただねまだまだちょっと差があるぞというところを、まあ、見せてきた感じですかねスペンダブルさあというわけで予選リーグ全試合終了しましたはいこのようになりました第1ブロック1位通過がネメシスそして2位通過がポップコーンはい、すごいポップコーンが決勝トーナメント進出決めてきましたね初大会で素晴らしいそして第2ブロック、はい、1位通過がエクスペンダブルズ、はい、第2ブロック、第2通過が、バグブロとなりましたバグブロも2戦連続で、はい、
大会連続で決勝トーナメント進出を決めていると。いやー、この上位4チームだいぶちょっと前のアドバンスカップから比べたらラインナップ変わりましたね。さあ、ではお待たせいたしました。それでは、ただいまより決勝リーグ始めたいと思います。皆さんよろしくお願いします。さあ、はい、決勝トーナメントが始まります。第1戦目がレッドサイドが出てきて、ブルーサイドがバトルです。さあ、決勝トーナメントは、はい、引き続き羽より酒の田中の選手に来てもらってます。お願いします、はい、ちょっとね、ここから録画になってしまいます。本当大変申し訳ございません。まさかの予選、はい、あんだけ順調だったのに、はい、ちょっとね、配信機材のトラブルにより、ここから録画になりますが、はい、ご容赦ください。はい、というわけで白熱の予選リーグだったわけですが、ね、はい、本当予選がすんごい混戦。そうですね。さあ、決勝トーナメント、準決勝の組み合わせは、はい、第1ブロック1位通過の、ネメシス対、第2ブロック2位通過のマグブロの一戦です。はい、いや、ここもお互い面白いな。ちょっとどっち勝つか分かんないですね。はい、まあ、もちろんランキングだったり実績でいうと、ネメシス2部があるんですが、やっぱ今日の大会のこのバグブロの勢いとか考えると、ちょっとどっちが勝つか、どっちが勝ってもおかしくない試合ですね。ですね、バグブロもまあ予選ブロック3勝1敗で上がってはきたんで、はい、力は全然あるんで。そうですね、ちょっと後ろのうちはこれどういう試合になると、まあ、多分順当にいけば、はい、まあ、それぞれ殴り合いで、まあ、3-3-3-1 で、まあ、殴ってくるかな。でもそっか、さっき、そうですね、今日桃田選手が結構前衛で前でラインギリギリで攻めてるんで、そこをネメシスがどう抑えてくるか。そうですね、ちょっと、はい、桃田選手はスピードを抑え気味 です、ね、今日まあ、前衛張り付きというのが、まあ、今大会やってる見られますので、ね、はい、そうくるんでしょうか。さあ、始まります、準決勝1試合目、まずは第1セットです。はい、ネメシス対バグブロ、ファイト、ファイト。さあ、やはり桃田選手は 2-4-3-1、はい、やっぱり予選とややスピードを抑えて、そうですね、一緒ですね、はい、ただ抑えてる。あ、そうですね、ただ前に出てきたところしっかりと点数取っていきます、ネメシス。さあ、序盤の攻防3対2、4対2で2点リードのネメシス。さあ、ここで追いつく。しっかり抑えてますよ、桃田選手。そうですね、前に出てきたところ、はい、しっかりと角富士選手ですね、ね、抑えています。さあ、ブロックがすぐ逆転。さあ、すぐ追いつく。さあ、点の取り合いだ。さあ、さらに1点ずつ重ねて7対7、同点。ラスト20秒。さあ、残りのシールドすべてバグブロが使って逆転まで持っていくか、すぐ取り返す。さあ、ただ前の方はもう1点ずつ取り返す展開ですが、さあ、次の1点どっちに入る。さあ、ネメシスに入った。さあ、このまま終わるか、バグブロが取るか。さあ、ネメシス追加点、終了。さあ、第1セット取っていったのはネメシス、11対10でまず1本目ネメシスが取ってきました。ただバグブロすごいですね。さあ、全然引けを取らない戦い、はい、ただ
ここで2戦目で桃田選手の動きをどう変えてくるのか、うん、もう1本同じでいくか。そうですね、結構やっぱ前出てるのやられてるのがやっぱちょっと多かったんで、被弾多かったんで、はい、そこを戦い方変えてくるかどうかがちょっと注目のところですかね、2セット目も、うん、そうですね、はい。いやいや、今のこう桃田選手対カブトムシ選手のマッチアップはややカブトムシ選手優勢だったかなと、はい、いうように見えましたが、はい、さあポジションとかも含めて変えてくるんでしょうかね。2本目ポジション変えない、ね、ポジションはそうですね、立ち位置はスタートは変わらないですね、はい、さあ30秒のパラメータ調整タイム終了です。バグブル取り返すか。さあネメシス対バグムロ、はい、準決勝第2セットです。ファイト。さあ先制点はネメシス。お、一緒ですね。パラメーター一緒ですね。やはり桃田選手2-4-3-1というパラメーターです。さあここで前に出てシールド張って点を取っていこうという桃田選手。ただここはしっかりとカブトム選手が石を取っていくが、さあただバグブロリード4-6。さあ後半戦40秒。さあここで追いつくネメシス。さあカブトム選手も非常に冷静にシールドを張って点も取っていく。競ってますね。競ってますね。先ほどと同じような展開。ラスト20秒まで同点。ユウト選手が 5-0 で KO がカウントが5と非常に光栄から仕事しますね。さあラスト10秒8-8同点。またやめてってさ。ネメシスが1点リード。さあバグブロ追いつくか。さあリード広げる。さあさらに広げて。ネメシスが最後トントンと点数を重ねて12-9で勝利。さあ2セット連取でネメシスが決勝進出決定です。おめでとうございます。いやただバグブロ惜しいですね。最後の最後まで同点でしたしね。いやめちゃめちゃ力つけてますね。やっぱり悔しいですね、バグブロは。悔しい試合にはなりましたが、さあまだね、3位決定戦、ね、まだあるんで、はい、気持ち切り替えてです、ね、しっかりと、はい、調整してほしいと思います、はい、さあそして準決勝、2試合目ですね。さあポップコーン対エクスペンダブルズというか、ゆうやさんが出ないですね。そうですね。ゆうやさんは温存、はい、ゆうや選手温存で、ゆうちゃん選手、あかね選手、渋さん選手という3名で挑むようです。まあ、ただポップコーンもブロック3勝して、予選ブロック3勝してるんで、はい、やっぱり強さ的にはもう全然、そうですね、ありますね、はい。エクスペンダブルズとしても、まあ、もちろん気は抜けない相手になるかと思います、はい、もうなんか いかにもゆうやさんが出るかのような立ち位置で。はい、大丈夫ですかね。それではレッドサイドポップコーンバーサスブルーサイドエクスペンダブルズによる準決勝1戦目から始めていきたいと思います。それではよろしくお願いします。コンとしては完全格上で、完全な格上相手ですが、はい、まあ、自分たちの力がどこまで通じるかという意味ではすごい、まあ、いい試合になるかと思いますが、なかなか連勝とかでも上位陣相手とはなかなかまあできないですから、うん、まあ
誘うとかもうなかなか声かけづらいですし、ある、そうですね、結構いい機会ではあるかなとは、はい、さあ格上相手に吹っ込ん、さあどこまで自分たちの試合ができるでしょうか。頑張れ、始まります。準決勝2試合目、まずは第1セットです。スタート、ファイト。作戦 B って声が飛んでますが、はい、さあエクスペンダルズが2点練習、ちょっとシャア選手が狙われているような序盤になりましたね。0対6、6点リードエクスペンダルズ。両サイド、日比選手、シャイ選手、両方とも 3-4KO されてますね。狙われてますね。はい、あ、いいですね。クスペンダブルズは宇野ちゃん選手、シルさん選手、両方ともお互いのマッチアップ制して来てますね。2人ともヒットレートが高い、50% 以上、60% 宇野ちゃん選手。すごっ。やっぱここのやっぱ個人技というか、両サイドのマッチアップの差がもう点数にダイレクトに響いているような試合展開ですが、はい、ただしっかり8点、8点を取ってきてますから、さあここで試合終了でした。9対16、まず1セット目はエクスペンダブルズが勝利しています。ただね、後半戦点数取ってきてはいるので、なんで2セット目でどう立て直してくるか、はい、ちょっとそこも注目で。さあエクスペンダブルズは、メンバーチェンジなしで変えない、そのままですね、はい、3名でそのまま挑みますね。A ダッシュどんな作戦X メの作戦などう来るんですかね先ほどパターン B、パターン B でしたね、はい、今度 A ダッシュ、今回までも B で行くって言ってましたね、はい、途中で A に変える、途中で A に変える、はい、さあどういう作戦来るでしょうか。さあ始まりますかね。準決勝第2試合の第2セットです。日本 VS エクスペンダブルズ。いきます。ファイト。あ、先制点はポップコーン取りましたが、すぐエクスペンダブルズが逆転まで持っていきます。そうです、ステータスはさっと一緒ですね。そうですね、ステータスは変わらず。あ、なんとかポップコーンとしてはこの両サイドのマッチアップ制していきたい。いや、しかしやっぱり前が押されるか。そうですね、特に画面奥、響選手と日野ちゃん選手のマッチアップは結構かなり差が開いている感じがありますね。ああ、やはり宇野ちゃん選手がヒットレート 50% オーバー、そして対している響選手がまだ 6% 前後と、 KO0、 5と KO6 とかなり苦戦を強いられている。さあエクスペンダブル側は全てシールドも使い切って、さあラスト10秒、さあ6対14、あ、やはりここは強いと、はい、エクスペンダブルズが強さを見せていきました。8対17でエクスペンダブルズの勝利です。エクスペンダブルズの勝利ということで、決勝進出はエクスペンダブルズです。おめでとうございます。さあエクスペンダブルズが見事2連勝で決勝戦進出を決めています。やはり強かった、強いですね、はい。
そこはもう明らかなちょっと実力差が出たかなと思う。まあなんか点、だからエクスペ相手に点数取れてるんで、はい、次3位決定戦もちょっとどうなるか。そうですね。はい。さあいよいよ、3位決定戦です。始まろうとしています。はい、さあ3位決定戦のカードは。バグブロ VS ポップコーンというカードです。ごめんジオ、負けると思った。さあ注目は兄弟対決ですね。兄弟が兄弟並ばないですね、はい、あ、並んだ、並ぶさあ兄弟画面一番奥、はい、バグブロの桃田選手が兄、そしてポップコーン近いシャイ選手が弟と、はい、ここでね、兄弟対決が実現です。で、できないクロスした1試合目ですか。もしかすると位置的にマッチアップしそうな気も。そうですね、しますかね、するかな。どうやら、そうですね、実装ですね、画面奥、はい、兄弟でのマッチアップ見られるかもしれません。さあ3位決定戦、バグブロ対ポップコーンの試合です。さあまずは第1セットから始まります。ファイト。さあ画面奥、桃田選手と石井選手の兄弟同士のマッチアップ。さあまず先制点取っていったのはバグブロ。さあバグブロ、聖夜選手非常にいい声出てますね。桃田選手引き続き 2-4-3 ですね、はい。さあ序盤から大量リードを取っていくバグブロ。さあここで1点返す。ああ、点が広がってますね。10対1。いやー、桃田選手の前かどうかちょっとやらしいですね、はい、ここは。いやー、しっかりと斜めにも球を打って点数取っていってます、まあ、レートも高い、57% という桃田選手のヒットレート。KO を取ってます。やはりこのマッチアップ、桃田選手対シャイ選手のマッチアップは桃田選手優勢というところでしょうか。さらっと10秒、18対7。あ、ここはバグブロー強さしっかりと見せていきました。さあ第1セット取ったのはバグブロー、20対7です。なんかバグブロももうなんかなんだろう、新しいチームって感じしないですねもうなんか強豪チームの戦い方というかですね。もうビギナーズ上がってもアドバンス以上の力が、はい、そうですね。いやー、ポップコーンもただここはちょっと2セット目もちょっと気持ち切り替えて、どうですかね、作戦変えてきますかね。やはりそのバグブロの2枚前衛が結構前側出てたんで、そこでちょっとやっぱり押されてるのはちょっとあったんで、そこをどううまくカバー、琴恵選手がカバーできるか。切ったよ。はい、30秒で終了です。そうですね、やっぱり両サイドからの KO 数がすごい多かったですね。はい、なんとかそこを防いでいきたいところですが、さあバグブロ対ポップコーン3位決定戦2セット目です。ファイト。さあやはり先制点バグブロ取りますが、ポップコーンも取り返す。ステータス変えてきましたね。そうですね、琴恵選手が3-2-4-1、
球数多めで、はい、結構押してますね。そうですね。第1セットとは変わってポップコーンがリードを取っていく展開の序盤、さあ1対5、4点リードになりました。しっかり後ろ取っていきますね。そうですね、はい、さあ第1セット目とは本当変わった展開になってきました。さあ2対9、7点リードという大量点差をこのまま持ちこたえることができるか。ここいやでも追いついてきますマグロ。さあ徐々に追いついて3点差まで、さあ2点差まで1点差。さあここからマグブロが逆転まで持っていくのか。さあ追いついた、あ追いついた、すごい。すげえ。さあラスト10秒、ただポップコーンもまだまだまだいけるまだいける。さあ1点差まで行って、さあ取り返すかポップコーン。さあ取れるか、このまま終わるか、取れるか。さあ終了。さあポップコーン序盤7点差まで広げる展開ありましたが、怒涛の追い上げ、マグブロ逆転まで持っていって見事2連勝で3位はマグブロです。おめでとうございます。ありがとうございます。いやポップコーンいい戦いしたんですけどね。そうですね、ステータス変えて前半、はい、まあ、うまく回ってた感じがね非常にありましたが、やはり後半耐えたマグブロが一気に、そうですね、いやあんだけ点数動いてくることはあるんですね。完全にあの自分らの試合見てるようなもんじゃない。もうあの結構5点6点離された後からの一気に追い上げて、はい、まあね離れた先もありますからね、そういう試合見せることは、ね、いつもの試合そうですからね、もう全く同じでしたね。あれはいやなかなかあのこう序盤リードしながらも、まあ、途中流れ持っていかれてしまうっていうのもそうだって、まあ、結構ありますからね、うん、はい、あそこら辺途中でなんか防げると良かったかもしれませんが、やっぱり5点6点離されるとちょっと心が折れるかなっていうのはあるんですけど、いやただマグブロもちゃんとそこは諦めず点数取りに行って、はい、しっかり逆転まで持ってきたのはすごいですなと。さあいよいよ次は決勝戦となりますね、すね、はい、ネメシス対エクスペンダブルズというカード。まあ結局やはり前評判通りの決勝戦になりましたね。はい、まあ、ただお互いアドバンスで優勝はしてるんで、はい、どちら勝つかはちょっとわからないですね。ただなんか印象で言うとこの2チームだとやっぱりエクスペンダブルズが、まあ、そうですね、ちょっとやっぱりエクスペの方が優勢かなっていうのは、でメンツもメンバーももうレギュラーメンバー、そうですね、3人で固めたんで、ただ今日のアドバンスいろいろありましたからね。そうですね、ちょっと何があるかわからない、ちょっとその空気考えると、はい、まだネメシスも、ちゃんとしっかり後ろからも応援がうちは思って、シャープ8、はい、ネメシスとエクスペンダブルズによる決勝戦です。まずは第1セットから、はい、ファイト。さあ1点ずつ取り合う展開です。宇野ちゃん選手がやっぱ得意のパラメーターで、はい、4-3-2-1で後衛から点数を取っていこうという宇野ちゃん選手。さあ点数は3-2、4-2、2点リードのネメシスです。さあこ
こでシールド展開しながら流れを変えていこうというエクスペンダブル。さあただそうはさせないネメシス、1点差2点差というリードをキープして後半戦に入っていきます。さあここで追いついて逆転まで持っていくエクスペンダブルズ、2点リード。さあここで一気に追加点を取って点差を広げていきますエクスペンダブルズ。さあラスト20秒、7対12、5点リード。さあ後半強いエクスペンダブルズ。さあここで一気に点数を加算していく。さあ10点差まで広げて試合終了、8対18でまず1セット目はエクスペンダブルズが取っていきます。いやーやっぱり宇野選手が強いかな。よかったですね、はい、QKO。 いやー今大会宇野ちゃん選手が非常に好調ですね。好調ですね、はい。ネメシスの方は序盤は、ね、リードを奪っていくです、ね、はい、試合展開でしたが、逆転許してから一気に点差離されましたね。さあどのように調整してくるんでしょうか。やっぱり宇野ちゃん選手を抑えたい。そうですね、ですね、後ろからの攻撃を、はい、うん。後ろを抑えるにしてはやっぱ前2人がちょっと硬いんで ね、 そうですね、よそ見してるとそこから抜かれるんで、はい、ちょっとそこも気をつけていきたいところではありますね。それではさあ準備が整ったようです。はい、さあ決勝戦2セット目。ハードファイト。さあ先制点はエクスペンダブルズ。さあパラメータは変わらずですね、はい、やはり宇野ちゃん選手が4対21。さあネメシスとしては宇野ちゃん選手を止めていきたい。あただ宇野ちゃん選手一人ではないですからね、ね、両サイドも非常に強力なエクスペンダブルズ。さあ誰を止めたらいいのかという状態ですが、さあ点数は3対8。さあここから後半戦。さあシールド展開してなんとか体勢を整えて追いつきたいネメシス。3点差。さあただ追いつかせまいとさらに点差を広げるエクスペンダブルズ。なかなか4点差。そうですね、なかなか点差縮まらない。さあラスト10秒。さあ2点差で追いつけた。さあ取り返せるかネメシス、逃げるかエクスペンダブルズ。さあ点差が縮まらず試合終了。さあエクスペンダブルズが決勝戦2セット連取で見事ハードアドバンスカップ38優勝を決めました。おめでとうございます。おめでとうございます。最後はやはり強かったですね。エクスペンダブルズ。はい、ここはしっかりと。マジ二日酔い。二日酔いということで、はい、二日酔いながらもね。二日酔いだった。まあ、しっかりと力を示して、はい、見事優勝に輝きました。さあというわけで、閉会式が始まります。はい、皆さんお疲れ様です。では、早速表彰式に入りたいと思います。まず第3位からですね。では、第3位、バクムロ。ありがとうございます。どうぞ前の方にお越しください。直接違うのがいいんだよ。はい、ありがとう。はい、では第3位のバクムロさんとした賞金1万円を贈呈いたします。ありがとうございます。お願いします。今日はですね、
多分今までで一番チームワークすごいよく出てきて、それでもやっぱりしっかり参加できて勝ち取った3位だと思うんですけど、まあ、ちょっと全然ですね、なかなか悔しい思いしまして、これからもまた勝負していきたいなと思います。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。バグブロミンの戦いおめでとうございました。では続いて第2位ですね。第2位が、はい、ネメシス。じゃあニュースにあったチラッコーヒー3万円とお願いします。おめでとうございます。ありがとうございます。じゃあお願いします。お疲れ様でした。勝ちきれないよね。でも今回すごいセスペンドリーグで失点差でなんとか上がらせてもらって、今はもう全部勝てるぐらい練習してきます。またよろしくお願いします。ありがとうございました。はい、みんなでいいネメシスでした。おめでとうございます。では最後に1位、はい、エクスペンダブルズ。エクスペンダブルズ。はい、では1位のエクスペンダブルズにあってじゃあ賞金6万円を贈呈いたします。おめでとうございます。はい、ありがとうございます。じゃあ、じゃあ私の質問はお願いします。でアドバンスカップシャープ8の模様をお届けいたしました。はい、途中ねちょっと生放送終了してもですね、はい、録画になってしまって申し訳ございませんでした。はい、ここまで見てくださってありがとうございます。はい、ここまでねお相手は、はい、はい、花より先のカナカナでした。はい、カナカナさんでした。ありがとうございました。はい、次回はですね来週日曜日、はい、今シーズン最後のマスターズカップですね。です。はい、一応予選がかかってるんで、ですね、はい、免除がかかってるんで話せも出ます。はい、というわけで、はい、来週もね非常に熱い試合期待できますのでね、はいはい、ぜひぜひまた見てください。というわけで、今日の放送はここまでとなります。はい、ありがとうございました。また来週見てください。はい、ありがとうございました。さよなら。さよなら。はい。